サイトフュージョナーたちが怯えている。何匹束になってこようと虫は虫。マジックカードファントムナイツコネクション。自分フィールドのエクシーズモンスターに別のモンスターのレベルを与える。これはダークリベリオンエクシーズドラゴンにオッドアイズペンデレムドラゴンのレベル7を与える。俺はレベル7のダークリベリオンエクシーズドラゴンとオッドアイズペンジュラムドラゴンでオーバーレイ。太陽のマナコの竜よ、深き闇より蘇り、怒りの炎で地上の全てを焼き払え。エクシーズ召喚、いでよランク7、災い呼ぶ烈火の竜、ハオレゼル、オッドアイズレイジングドラゴン。オッドアイズレイジングドラゴン、オッドアイズレイジングドラゴンの効果、オーバーレイユニットを全て使い、このカード以外のカード全てを破壊し、カード1枚につき攻撃力を200ポイントアップする。バカめ、忘れたのか、パラサイトモンスターたちはパラサイトジェネレーターの効果で破壊されない。さらにパラサイトクイーンはパラサイトプラントの効果で二重に守られている。この時フィールドのマジックトラップカードの効果を全て無効にする。なんですって、ひどい。破壊するカードは9枚。したがってオッドアイズレイディングドラゴンの攻撃力が1800ポイント加算される。そんなバトルだ。だがこちらは2人、ここでどちらかが倒れてももう一人が次のターンで。次のターンなどない。オッドアイズレイジングドラゴンは1ターンに2回攻撃できる。オッドアイズレイジングドラゴンでダイレクトアタック、攻撃のデストラクションバースト。激闘の炎が燃え上がる。潜む次元に垣間見る新たな力、今再び超越せよ。覇王熱流オッドアイズレイジングドラゴン、怒りの炎で焼き払え。運撃のデストラクションバント。遊戯王アークファイブオフィシャルカードゲーム、レイジングテンペスト、10月8日発売。コナミ